到着しました。ビーチ長浜。じゃあ今からテントを作ります。お楽しみに。ビーチ長浜。ご機嫌いかがですか？ 2号棟。ね。2号棟の住人。あっち1号棟。あっち1号棟。2号棟住人。あちらが1号棟。ベッドしてここ。ペット室付き。ね。なんか食べる？ちょっと手を拭こうか。2号室。こちらは赤で統一されたちょっとポップなお部屋となっております。右手には調理器具、そしてランタン、そして椅子、アルミテーブルに大きなクーラーボックス、そして小さな扇風機、その奥には可愛いミニチュアダックス、オルテガ柄のマットで楽しんでいらっしゃるようです。では今日もキャンプを楽しみましょう。えいえい、あー、いい薪よね。かわいい。うん。こちらがキャンプサイト。こちらがオートキャンプサイ1、2、3、4。ト。電源が出てますね。だから下から上じゃん。あ、ここ。うん。ここか。うん。2つついてますね。これ食べない。草を食べない。ゼロ。もうここはね、さっきの浜辺の人たち、私たち含めて。この瀬戸内海のさ、緩やかな感じがいいよね。水たまりのようなね。ね、何にもね、この波が。かんちゃん顔にさ、草がさ、ペシペシして、ちょっとしんどそうで、これ見てるね。そうね。うん？そうね。うん。多分掘って腹冷やそうと思ったんじゃないかな。なんか入る。入らんやろ。本日の焚き火は豪勢に行きます。なぜなら薪が使い放題だから。
500円で使い放題。さまざまな秋でございます。これは多分建築資材。柱を結構これぐらいの柱だったんだろうね。先ほど巻き割りをした巻き。よく乾いとるよ全部。ほら。もうえろよ燃えろよ。いい感じ。いい感じ。はい、ご苦労様でした。ご飯作るんだ。今何時？まだ4時半だって。すっごい遅い時間の感覚になってるわ。今日はまず最初、セブン&アイプレミアムゴールド骨付き肉3本入り金のバターチキンカレー、これとお家で炊いてきた玄米、これをアイラップで湯煎します。カレーのアイラップちゃん、お、いい感じでこのやり方いいね。すごく。どういい？炊かんでいいじゃん。ご飯。まあね。湯煎さえすれば、あったかいご飯になるじゃん。うん。おすすめです、皆さん。ぜひ、やってみてください。で、これでかんちゃんのね、ちょっと分けます。かんちゃんにも。ザブン。先ほどの骨付き肉3本入り金とバターチキンカレー。セブン&アイプレミアムゴールド。いきます。ちょっと振ってね。これ苦手なんだよな、こういうの。はい、これは熱っ。熱っ。ちょっと一旦、このように汁を分けましてですね、中身の具を開けたいと思います。うわっ！ 2 つ入った、そっち。いいよ、3つだもんね。はい。出来上がり。じゃあ、まず序盤はこれでいきましょう。はい、では、どうぞ。箸でお食べ。スプーン忘れたので、箸でいただきます。金のバターチキンカレー。美味しい。美味しい。うん。あ、美味しいよ。鶏がね、これ骨付きよ。しっかりと。あ、音楽流しよった。大丈夫です。うん。抜群。召し上がってください。はい。美味しい。美味しい美味しい。こちらはセブンプレミアムゴールド骨付き肉3本入り金のバターチキンカレー。インド料理専門店エリックサウス監修のじっくり煮込んだ骨付き肉が3本入った本格的なバターチキンカレーです。美味しかったです。ではこれより今日は薩摩和牛焼肉用カルビバラ肉、鹿児島県産スーパーのお肉いきます。カルビバラ肉。
はい。あれっすね。カンタさんが食べるから味付けなしでいきます。今日は雨じゃない。鉄板ですけどね。みんなで食べよう。焼肉。美味しいよ。美味しそうだよ。いいね。焼けました。カンちゃんの一旦こっちに引き上げて、胡椒。いただきます。美味しい。美味しいよ。霜降り、さつま和牛、そんなにうまい。カルビだけど、そこまで油がブリブリしてなかったけど、美味しそう。はい、食べてください。よっしゃ。じゃあ私、ちょっといただきますか。これかけた？タレ。この後はですね、海の割に風があまりなかったので、焚き火をゆっくり楽しみながら食事をしました。カジです。マスタードがいれば、はい、これは何だったっけ？クトメハム。ブルスト。うん。お、美味しい。ブルスト美味しい。美味しいです。こちらは福留ハムのブラードブルスト。ドイツ語でブラードが焼く、ブルストはソーセージを意味しているらしいですね。ブラードブルストを売る屋台はドイツの街角でよく見かけて、そんなドイツで広く愛されているソーセージを再現しています。ドイツの塩アルペンザラスを使用しています。フライパンに油を引かずこんがり焼いてください。とのことです。では、まるちゃん、エビシューマイ。これをこれから、なんだったっけ？メスティンの蒸し機能を使って蒸します。蒸していい？はい。焼かずに蒸していいね。はい。はい。もうすでにお湯が沸いてるから、よし、蒸します。蒸します。これで、ちょっと入らない。はい、こちらはまるちゃんシューマイ、エビシューマイになります。1987年に発売されていろいろ改良されました。今現在はプリプリ食感のエビ具材をトッピングして彩りと食感をアップ。玉ねぎ、白身魚とエビにバターの風味を加え、ふんわり食感に仕上げました。いい時間だね、今。月がおぼろ月夜よ。おぼろ月夜。はい、できました。メスティン。ちょっと熱いんで私が取ります。いきますよ。
できました。シューマイ、熱っ、バカじゃん。シューマイ。よし、お召し上がりぬ。美味しい？熱い。熱いだろ。うまい。ちょっと私もさ、いただきます。熱い。熱い。熱いよね、これ。じゃあ、いただきます。あ、美味しい。甘いね、これ。汁がね。ラー油チップ。こちらは膝つき製菓の止まらないシリーズ、ちょい辛ラー油せんべいですね。美味しい。とても美味しかったです。あ、美味しい。あ、チップじゃないのこれ。ラー油せん。ラー油せんでした。これうまい。美味しい。一つください。うんうん。ラー油の匂いがする。あ、美味しそう。あ、薄味で美味しい。美味しいよね。うん。美味しいです。どこの？ちょっち。見たことない。久々？違う。膝つき。また後ほど動画でご案内します。はい。待ってこれ。関西味めぐり芋羽二重餅国際紅はるか芋あん和菓子がもらえる QR コード。和菓子を買って和菓子がもらえるなんて。羽二重餅です。チップスターうなぎのかば焼き味。うなぎのかば焼き味。羽二重餅は、これはアスカ食品株式会社さん9月の1日発売開始。関西味めぐりシリーズで、紅はるか芋あんを包んだ福井のメーカー羽二重餅です。お餅の柔らかい食感と芋の風味を合わせてお楽しみください。うなぎのかば焼き味。もち。あ、これはね。うん。うなぎ？醤油と塩とみりん。タレですね。そういうこと？あ、じゃあ、すき焼き風の味？うなぎのかば焼き味。タレ味ですね。はい、こちらは山崎ビスケット。8月11日発売でチップスターうなぎのかば焼き味。濃厚な甘いタレで香ばしく焼いたうなぎのかば焼きの味わいをイメージされたようです。お、タレ味。タレ味。うなぎのかば焼き味。あ。そろそろ終焉に近づいてまいりましたが、本日の感想をいただけますか？シーズン外れがいいですね。海はね。涼しいし。うん。いいですね。じゃあ、もう一方にお伺いしてみましょうかね。今日のキャンプはどうでしたか？デイキャンプですよ。今日はデイキャンプ。デイキャンプは今日帰るキャンプです。どうですか？僕は今日も肉が食べれたからよしとしようかな。お肉は美味しかったですか？ステーキじゃなかったけど、国産のカルビだからいいとしようかな。
まあ、ちょっと少なかったから、また帰って食べるけどね。また帰って食べる。足りなかったからね。早く帰って食べよう。ね、片付けよう。今日は、どこだったっけ？広島県江田島市、長浜っていう場所なのかな。ビーチ長浜という、海水浴場兼キャンプ場に来ました。で、ここのキャンプ場のいいところは、まずちゃんとしたサイト、電源サイトとかが後ろにあるんですよ。で、そのちょっと浜の上がったところにもサイトがあるんですけど、ここの海岸でこの海水浴場のすぐのこの浜の部分にテントを張っても0円。入場料だけ。薪も500円で使い放題。でシーズンオフになるんで人が少なくて穴場です。ちょっとね、様子を見るためにデイキャンにしたけど泊まればよかったかなという後悔が今日あります。これから片付けて帰ります。まあもうちょっと焚き火楽しんでね。1時間ぐらいね。今日は夜遅くに家に着くでしょう。まあいっか、明日休みだしね。ということで、ビーチ長浜でした。じゃあまた後ほど。夜になって咲いてました、これ。なんていう花でしょうかね。よいしょ。やだね。泊まればよかったね。では皆さんおやすみなさい。はい、ご覧いただきましてありがとうございます。今回は広島県江田島市にございますビーチ長浜デイキャンプの方に行ってまいりました。営業時間はこちらはですね、平日土日祝祭日朝9時から夕方の6時ということなんですけど、キャンプをするっていうこともあるので、事前に連絡をすれば対応いただけます。海水浴場ということなので、更衣室、コインロッカー、シャワー、あと夏は売店なども空いてますね。カヤックとかサップの体験などされていらっしゃる方もいらっしゃいましたので、事前に連絡をしたら体験できるようです。キャンプ、バーベキュー、魚釣り、そういったものもできますので、またぜひ楽しんでいただけたらと思います。また私たちもこちら泊まりに行きたいと思います。本日はご視聴いただきましてありがとうございました。それではまたね。